はい、じゃあ、総合講義300の、フローゼミを担当します講師の厚美と申します。よろしくお願いします。で、そうですね、皆さんとお話をする機会は、マネジメントオプションのラウンジを取られている受講生の方と、あと総合講義の300のカウンセリングを受けておられる方は何か見たことがあるかを話したことがある顔がいますというところですね。あとの方は初めましてというところですが、今から全科目ですね、1回ずつですけども、よろしくお願いしますというところですね。はい、じゃあ早速なんですが、今回は民法ということですね。で、論文の勉強にまだ入っていない方もいらっしゃると思いますが、今回のこの担当を見てもらっても分かるところと思うんですが、民法をですね、等格差にも大事と言われるのは、やっぱり、まずその民法の請求内容を考えましょうと、何が言いたいんですかというところを考えて、その言いたいことというのは、何条をですね、条文だったり、制度をどういうものに基づいてやるんですかと、そこを固めると、今度はその条文だったり制度の要件を検討していきましょうという話と。なので、あとはその要件ですね、例えばどんな法律効果を導くことができるのかというところは、条文だったり制度をまずテキストで押さえなきゃいけないと。なので、民法では効果が大事ですよと言われているというところですね。で、次にその効果を導くための要件を勉強しなきゃいけないと。で、要件というのは条文に載っていたり、条文にないものは解釈論で出てきたりするというところで、もちろんこの要件全部満たさないと効果が発生しませんよというところなので、要件についても勉強しなきゃいけないというところですね。で、基本的なメインとして、その要件との関係で、こういう問題点がありますと、いろんな論点と呼ばれるものが出てくるというところですね。もちろん要件に限らず、効果に関するところでも論点はありますというところですけれども、ですね、テキストを勉強する際には論点とこういうふうにタイトル振ってありますけれども、これが要件についての論点なのか、効果についての論点なのかというところですね。そこはまず押さえてもらいたいと。で、要件って別に1個だけじゃなくて、複数項要件ってあるので、どの要件との関係での論点なのかというところもきちっと押さえてもらいたいというところですね。そういうところを実際に論文とか担当を解き出すと、そういう意識で勉強しなきゃいけないんだなということが分かってきて、今度はその意識でもう一回総合講義のテキストを読んでもらうと、総合講義のテキストですね、ちゃんと要件ごとに論点が並んでいたり、効果のところで論点が振られていますというところですね。なので、もう一度復習としてテキストを読む際は、なるべくこう全体から俯瞰する形で見るところですね。どういう要件の中で論点が上がってるのかと、なるべくこう全体から見るというところを考えてもらいたいというところですね。はい、というところで、総論的なお話は以上にして、あとはテキストにちょっと戻りつつ、ですね、さすがに全部の足についてテキストのページをめくっていると時間がなくなりそうなので、適宜ですね、これはみたいなのを拾っていこうかなと思います。で、まず最初ですね、1問目の問題ですけど、意思表示に関する問題ということで、判例に対して誤っているものと1ですね、ですね、変えましょう。はい、でこうして、はい、で、これ、僕が問題を解いてるときに、なんとなくこうやって線引いてながら、引きながら読んでいますよというところで、もちろん、こういうふうに引いてくださいという趣旨ではないので。皆さん読みやすいようにやってみてくださいと。もちろんこれ全然線引かずに読む人なんかもいると思いますけどね。はい、で、民法をですね、事例とセットでなんか図なんか書けるようになっておくと、分かりやすいのかなというところですね。こういう状況ってこういう図だったよねみたいなのを、図とセットで押さえちゃうとこういうところですね。はい、で、まず1問目ですけれども、この問題ですね、A は C に対し AB 間の売買契約の無効主張をすることができないということで、無効主張をしたいわけですけれども、売買契約の無効の主張の根拠ですね、これ問題文の仮想の売買契約っていうふうに書いてあるんで、通謀虚偽表示なんだなとこういうところですね。根拠は通謀虚偽表示と民法の条文94条1項ですね。で、94条1項にどんな要件が書いてあったかとこういうところなんかは、またテキストも見つつ、条文ももちろん見つつとこういうところになってくると。で、94条1項はいいとして、これに対して C が、それでもなお私は保護されるんですよという話をしたいとこういうところですね。
その時の根拠条文としては94条の2項が出てくると、善意の第三者には対抗することができませんという条文になっているので、要件は善意の第三者であることとなると、そこで、皆さんはテキストで、第三者の定義だったり善意ってどういう意味なんでしょうかと、まず条文に書かれている明確な要件は善意と第三者という要件なので、この2つの解釈はきちっと押さえておかなきゃいけないというところですね。これ総合講義のテキストをちょっと見ておこうかなと思いますが、そうですね、32ページですかね、まあ論点というふうに書いてあるわけですが、第三者の異議の1の異議のところですね、まあ、この第三者の1から4までの一文ですね、これは定義として押さえておきましょうとなってくるとこういうところですね。で次ですね、これがまあ要は第三者という要件についての解釈になっていて、善意という要件についても押さえておかなきゃいけないというところですね。で今回の C というのは、まあ善意の第三者には当たりそうだと、ただ登記がされていませんねということで、そもそも登記が必要なんでしょうかというところもさらに論点として出てくると、要は善意の第三者として保護されるための要件としては善意という文言と第三者という文言以外に登記という要件が必要になるのかという要件に関する論点と、これについては総合講義のテキストの第三者33ページですねの一番下の論点で、第三者と登記の要否とこういうところですね。でこれはもちろん結論としては登記の要否問いませんとこういう結論だけ覚えておいても論文では意味がなくてですね、ちゃんとそこに書いてある理由まで押さえておいてくださいとこういうところですね。はい、まあそうですね、ビシッと一言で書くとしたら丸2の方なんですかね、前種後種の関係にあって対抗関係にはなりませんとこういう話ですかね。はい、これ、まあそのまま理由をだらっと覚えるよりはどこの部分をキーワードとして書けばまあポイントになるのかとこういうところをすごく意識しながら読んでもらうと、そこのキーワードだけは答案上書こうとこういう意識で読んでもらいたいというところですね。はい、という形で、まあ、1問目というのは94条に関する問題でしたとこういうところですね。はい、で、次ですね、2問目ですけども、まあ、これも結局のところ94条2項の第三者、善意の第三者に当たるのかという話でしたというところですね。で、まあ、この問題はちょっとコアな聞き方なのかなというところですけども、もともとは要はこの借金ですね、借入時は知らないしと善意なんだけれども、差し押さえた時にはもう事情を知っていたということで、途中から善意から悪意に変わっているとこういう問題ですと。そこで、一体いつの時点での善意の要件が揃えばいいのかということで、善意の判断基準時という論点になるとこういうところですね。はい、まあこれについては解説のところを見てしまいますけれども、解説の2のところですね、のちょうど真ん中あたりですけども、善意かどうかの判定時期は第三者がその地位を取得した時ということで、差し押さえ時が今回の基準になるとこういうところですね。はい、ちなみに第三者にどんな人が当たるのかという具体例なんかも、まあ、テキストに戻って復習しておいてほしいとこういうところですね。はい、で、どんどんいきますけども、次3ですね。3というのは、まあ、いわゆる論点的には代理権の乱用と呼ばれる論点でしたということですけども、まあ、この辺なんかは論点主義的に考えちゃいけませんよと。まずはC からすれば、A からすればですね、なんでこれが代理の効果が帰属するんだと。で C からすれば、いや A さんの代理人 B と契約をしたんで、それは有権代理に決まってるでしょうということで、有権代理の要件がまず登場してくるというところですね。で有権代理の要件自体は満たすと、ということは効果帰属するんじゃないのかというところで、代理権の乱用によって効果不帰属ということが導かれるんじゃないんでしょうかと。ということで、この代理権の乱用に関する理屈を押さえておかなきゃいけないとこういうとこですね。で、まあこれについては、まあ、テキストでまた見ておいてほしいところですけれども、まあ、93条正し書きを類推適用しましょうというお話と。で、これ、皆さん93条正し書きの類推適用ということ自体は指摘できるのかなと思うんですが、なんで93条正し書きの類推適用の話になるんですかと。をいうところまできちっと押さえておいてほしいというところですね。ちょっとテキスト見ておきましょうかね。
53ページですかねの、そうですね、まあ、この A 説93条正し書き類推説と呼ばれる立場になるわけですが、判例としてはこの理由のところをですね、まあ、心理留保類似の関係にあるから類推適用できるわけですが、どういう点が類似してるんですかというところをきちっと指摘できるように押さえておいてくださいというところですね。本人のためにする表示と自己の利益を図る真意との間に不一致があると、ここが心理留保類似のポイントですよというところをしっかり押さえて、だから93条正し書き類推適用でいきますよというところですね。これを押さえておいてください。あくまでも有権代理の要件は満たしている、だから代理権の乱用という理屈ですよというところですね。はい、これが3とで、最後4ですね、A の B に対する公土地の売買契約の意思表示について法律行為の要素に錯誤があった場合でも、 A に自らの錯誤を理由として意思表示の無効主張する意思がないときは、 B は A の意思表示の無効主張することができないと、まあ、条文としては錯誤無効95条のお話でしたねと。ただこの問題は錯誤に陥っているのは A であって B ではないと、でもその B が錯誤無効を言おうとしているということで、なんで A じゃなくて B が言えるんですかという主張権者に関する問題ですと。まあ、なのでこれは錯誤の要件についての問題ではないんでしょうねというところですね。でこれについてはどうするのかというところですけども、これ、解説のところですね。まあ、表示者自身においてうんぬんかんぬんにないにもかかわらず第三者で無効主張することは原則許されませんと。で、まあ、これ理由ですね。95条の立意と、まあ、趣旨と読み替えていいのかなというところですけども、要は錯誤による意思表示をした人を保護する制度だからということですね。こういうふうに解釈論というのは当該条文の制度趣旨から導くということもよくあるところなので、まあ、テキストを読む際には先ほど話した通り要件効果以外に制度趣旨ですね、こういう趣旨だからこの要件はこう解釈すべきなんじゃないのかとこういうところを考えていこうというところですね。はい、なので趣旨も気をつけて見ていってくださいと。で、総合講義のテキストって、趣旨は効力を得るというふうに載っている項目と解釈論の中の、論点と呼ばれる場所の理由付けの中でこの制度の趣旨は何々だからというふうにさらっと登場しちゃったりする時があるので、そういう時なんかは理由付けのところであこれがこの制度の趣旨なんだなというところを意識的に読んでおいてくださいというところですね。これがまず1問目と、まあ、錯誤通報虚偽表示とかですね、という問題でしたと。で、次ですね、どんどんいきますけども、次また今度意思表示に関する問題で詐欺脅迫というところですね。で、まあ、この問題は詐欺脅迫それぞれですね、条文96条になってきますけれども、それぞれの条文の要件をだんだんと検討していけばいいという問題ですね。で、そうですね、まあ、あについては単純に条文の問題というところですね。これ96条を全部見てみましょうかね。ちょっと96条を引いておいてもらいたいんですが、まあ、要件は何なんだという意識で読んでもらってもいいのかなというところですが、1項は詐欺脅迫両方取り消すことができると。で、2項ですね、これ第三者が詐欺を行った場合とするだけなので脅迫を定めていないというのが2項と。で、3項も詐欺による意思表示の取り消しはというふうに書いてあるだけなので脅迫を定めていないということで、2項3項の場合は脅迫は一切登場しませんという構造になっていますというところですね。はい、まあこれぐらいは押さえておいてもらいたいというところですね。で、そうですね、まあ、大事なところでいくとこの「い」の足ですかね、A から B に売りましたと。で、それを詐欺取り消しした後に B から C に同じものを売りましたという時に、この A と C との関係というのは何なんでしょうと呼ばれるところで、まあ、取り消し後の第三者と呼ばれる論点ですね。これ、まあ、要は A から C に所有権を主張するためには C が第三者に当たる、177条の第三者に当たってしまったら登記の論点が登場してしまうんじゃないのかという問題ですというところですね。はい、これについてはテキストをちょっと見ておきましょうかね。
41ページぐらいですかね。はい、ちょうど真ん中あたりからですかね、取り消し5の第三者ということで、これ、正確に読むと96条3項の第三者というものをまず解釈していて、上の論点ですけども、96条3項の第三者っていうのは、まあ、すなわちのところだけ見ておきますけども、取り消し前の第三者だけを指しているんですよと。だから今回のイの事案には96条3項は適用されなくなっちゃうと。じゃあどうするんですかと言って、取り消し後についてはまあそこの理由にある通り復帰的物件変動が関連できるという理屈なんかを持ち出して、177条ですねの第三者の関係に立つというふうに整理しちゃえばいいんじゃないんでしょうかというところですね。要はこれ B から A、B から C という物件の譲渡があったのと同じような状況に見れるでしょうというところですね。だから177条が登場すると。そうすると177条の第三者に C が当たりさえすれば登記を備えない限りはダメですという話になるというところですね。はい、これちなみに要は C が177条の第三者にあと当たるかという話になってくるわけですが、177条の第三者の定義は皆さん言えますでしょうか。森本さん、ですね、177条の第三者の、まあ、要素ポイントになってくるのはそこの部分なんですが、もうちょっと正確に長く言うとそれより手前のところがあるんですね。大体どの第三者にも当てはまる定義かなと思いますが、当事者及び管轄所有権以外の方で、そうですね、それがあっての登記の献血を主張するにつき正当な利益を有しないものというところですね。はい、とこういうのに当たれば第三者177条の登記の話が登場しますというところですね。はい、で、まあ、引き続きうのところですけども、脅迫による意思表示の取り消しと、まあ、96条1項の話ですけども、これ要は脅迫の要件との関係で、脅迫の要件の一つに、まあ、相手方を畏怖させるという要件が登場しますが、この畏怖の程度ってどこまでの話なんでしょうかという話のところを押さえておきましょうと。ちょっと細かいかなと思いますが、まあここら辺ぐらいまで知っておいてもいいのかなというところですね。まあ、これちなみに刑法でもなんとなく似たような話は登場しますというところなので、また刑法行った時に脅迫罪だったり、まあ、強盗罪とかですね、あの辺の、暴行脅迫の程度というところとも押さえておいてくださいというところですね。はい、で、次 A ですね、これ、要は騙されて、錯誤と詐欺取り消し両方あり得るといった場合に、どうするんですかという論点になってくると。で、まあこれですね、問題の所在はきちっと押さえておいてほしいわけですが、ですね、42ページあたりですかね、42ページの論点ですね、下3つ目の論点ですけども、まあ錯誤無効と詐欺取り消しの関係ということで、この問題の所在の2分目、3分目っていうんですかね、無効なものを取り消すことができるのかと。無効っていうのはもうそもそも無効で何もないのに、なんでそれを取り消すなんて理屈があるんでしょうかと。こういうところが問題の所在になってきて、まあ理由の1とかですかね、どっちも表意者保護のための制度でしょっていう趣旨からいくと、選択的に主張を認めてあげた方がいいんじゃないんでしょうかという解釈になりますと。こういうところですね。はい、というところと。で、次ですね、おのところをですね、連帯債務者1人 A が大仏弁済をした後云々かんぬんで、詐欺によるものであることを知らなかった時の、他の連帯債務者ですね、この人は要は96条3項の善意の第三者に当たるんでしょうかという話になってくるので、まあ、96条3項の善意の第三者というところの第三者の定義も押さえておかなきゃいけないと。その定義に当たるかどうかという話になってきて、まあ、この他の連帯債務者は当たりませんよと、いうところですね。第三者に当たらないという判例がありますと、まあ、判例としてはそういう判例があるというこれ結論しか言っていないわけですが、実際に論文で聞かれるとなったら自分で、この他の連帯債務者が第三者の定義に当たってくるのかというところを考えておいた方がいいでしょうというところですね。ちょっと細かいですけれども、まあ論文を解くという頭の発想からいくと、第三者の定義を書いて当てはめで他の連帯債務者が当たるのかというところを検討していく流れなんだなと
こういうところは意識しておいてください。はい、次ですね、3ですけども、これですね、今回のやつ、これ皆さん図みたいなもの書けますかね、ちょっと複雑ですけども、A から B に対する貸金債権があって、これを担保にいろんなことが起きていますよという状況ですね。はい、で、これ、もう早速、どうしようかな、債務の消滅事項を援用できるのは誰かというふうに聞かれているので、消滅事項ですね、これ何条だったか分かりますかね。消滅事項の条文って何条か分かりますか。誰か梅村さん、パスですか。166条。権利を行使するときから進行すると、はい、まずこれ1個ありますね、他は何条がありますかね、安倍さん。167ですね、はい、167と、10年間で債権は消滅事項が起きますよとこういうところですね。で、ちなみに今回のこの問題というのは何条に関する問題になるのかと、これ回答例の方は単純に、当事者を鍵括弧で振っているわけですね、この当事者って、何条の話か分かりますか、横田さん。145条。そうですね、これ145ですね。はい、145条の、に、当事者の事項の援用と、当事者が援用しなければうんぬんかんぬんと書いてあるので、この当事者に当たらないと事項主張はできませんという話になってくるので、当事者の解釈を示して、それぞれですねの立場に応じて当てはめていくというところですね。で、そうですね、ちなみにこの当事者の解釈はどういう定義だったか覚えていますか、五十嵐さん。そうですね、というやつと、ここの回答に載っている通りで、直接利益を受ける人というのに当てはまるかどうかをやっていきましょうということで、ここ結構単純暗記になりやすいところなので、ちょっと扱いづらいんですが、せっかくなのでテキストを見ておきますかね、72ページですね、ここの当事者の異議というところで、事項により直接に利益を受けるものと、で、理由付けですね、ここの理由もしっかり押さえておいてくださいねというところですね、事項の援用というのは事項の利益を受けることを潔しとしないものの意思を尊重するための制度だから、間接的に受ける人が援用できるとすると、それはおかしいんじゃないですかと、直接の人だけでよくないですかという話ですね。はい、で、あとは具体例ですが、テキストに、消滅事項の場合にできる人には丸が振ってあって、できない人には×が振ってあるというところですけども、これだとさすがに機械的になっちゃうかなと思うので、この問題の図ですね、こういう図なんかを写しちゃっておけば、総合講義のテキストに写しちゃっておけばいいのかなというところですね。はい、という問題と。で、もちろん消滅事項も大事なんですが、取得事項ですね、こっちも大事になってくるので、取得事項の要件も、押さえておいてくださいと。ちなみに取得事項は何条か言えますか、細沼さん。162条。そうですね、162条との1個2個がありますと、1個が20年、2個が10年ということで、占有期間が変わってくるとどんな要件が他に変わるんですかというところも押さえておいてくださいというところですね。はい、次ですね、次4、登記に関する問題ということで、まず最初のあですね、これは取り消し後の第三者の話なので、先ほどやった問題と一緒というところなんで、省略しちゃいますが、次の E ですね、これ
要は A から B、A から C と譲渡があって、どっちも登記は備えていないときに、公建物を占有している D に対して B が所有権を主張すると主張して明け渡し請求することができるんでしょうかということで、まあこれ結局 B と D が対抗関係に立つと、 B から見て D が第三者177条の第三者に当たるとすれば、登記を備えない限りは所有権主張できませんという話になるので、D が第三者177条の第三者に当たるのかと、そこで第三者の定義を出して当てはめていきましょうという発想になるというところですね。はい、先ほど第三者の定義は言ってもらった通り、当事者また包括証券人以外のものであって、登記の献血を主張するとき、制度の利益を有しない人という話になってくると、こんな不法占拠者がそれに当たるはずがないですよねという話になるというところですね。これはまあ単純に不法占拠者は登記不要だというのが判例の言い回しですけども、皆さんとしては第三者の定義には当たらないというところの検討過程を頭の中で考えておいてほしいとこういうところですね。はい、次ですね、うですね、これ、B の土地の上に勝手に A が建物を建てて、登記をしましたと。でただその建物はもう C に譲っていますと、登記はまだ未了ですというところですね。この時に B が A に対して、登記を見たら A になっているわけだから A どけよということで、A に対して請求をしてきたといった時に、 A さんとしてはですね、落ちた建物はもう C に譲ってるんで所有権を失ったことを理由として B の請求を拒めるんじゃないんでしょうかということを A は言い出すと、反論としてこういうことを言いたいと、その根拠は所有権を失ったからですというところになってきて、果たしてこの所有権の喪失を言う時に登記は移転する必要がないんでしょうかという話になってきて、177条と同じような話が登場するとすれば、登記を移転しないと所有権を失ったことを主張することができないはずというところですね。177条というのは別に所有権を手に入れたというところの得たという条文だけではなくて、得損の損の方ですね、失った場合の方も想定している条文なので、当然所有権を失ったことについても登記をしなければならないという構造になるでしょうというところですね。で、これは要はA に対して請求することが認められるかと、 A としては反論として C にもう譲ったから私は相手にする必要はないでしょうという反論を出してくるということで、その法的根拠を認められるかという話になってきて、判例ですね、大事ですけども、この判例を押さえておいてほしいと。他人の土地上の建物の所有権を取得した者が自ら意思に基づき所有権取得の登記をした場合には引き続き登記名義を保有する限り明け渡し等の義務を免れることはできませんという、こういう判断基準ですね。規範自体はきっちり正確に覚えておいてもらいたいと。あとは理由付けのところですね、理由付けについてもしっかり押さえておいてもらいたくて、それが総合講義のテキストには載っているというところですね。今ちらっと説明した通り、89ページの理由のまず A の方ですね、土地所有者と地上建物ということで、物件の対象は別々なんですが、重大な利害関係を有するため、対抗関係と類似の関係だということで、登記を経由しない限り所有権の喪失を第三者に対抗できないという理由が1個と、あとは実際にじゃあ C を探せと言われて本当に見つけられるんですかという話になってくるので、登記に名前を載ってる人を相手にした方がしやすいでしょうという B の理由があるというところですね。はい、ここ理由もしっかり押さえておいてください。次 E ですね、 A ですけれども、A ですね、 A は要はこれまずそうですね、C から代理人 A の行為を通じてまず B に所有権が移転したという話があって、それとは別に C から A に対してまた売買契約が起きましたと。で A は登記を備えているんで、この B と A との関係では実は A が勝っちゃってるんじゃないのかという話があるわけですけども、背信的悪意者と呼ばれる人をですねは177条の第三者に入りませんと。そうすると B と A との関係が対抗関係に立つという話にならないと。
なので登記なくして、B は A に対して所有権主張できることになるんじゃないのかという話ですね。で、配信的悪意者ってどういう定義だったか覚えていますでしょうか、小林さん。登記の権利を主張するのに審議職に関するもの、悪意の部分は何についての悪意になりますか。悪意は、単純悪意だったら自由競争の範囲内になるけど、それが特に審議職に関する場合は配信的悪意者に当たる。今回のこの A さんが配信的悪意者に当たるという話になるわけですね。で、悪意の対象は何についての悪意になりますか。これ何を知っていたっていう話になりますか。出てこなそうですか。これ悪意の対象としては、要は A の代理行為を通じて C から B に対する所有権の移転がありましたということについて A が知っていると、知っていてなおかつ登記の権利を主張することが審議に反するかどうかという話になってくるというところですね。配信的悪意者の定義だけじゃなくて、どういう人が配信的、どういう要件が揃うと配信的悪意者に当たるのかというところも押さえておいてもらいたくてですね、それは96ページですね、95ページの論点からの続きなわけですが、96ページの冒頭ですね、ローマ数字の3で配信的悪意者と、この特に過去2の要件の方ですね、要は悪意性と配信性に分けられていますよと。悪意性の方というのは実態法上物件変動があった事実を知っていることというところですね。はい、ここについてですね、当てはめましょうという話と、その悪意性と配信性2要件に分かれますよというところは押さえておいてください。はい、というところですね。で、問題はその配信的悪意者から譲り受けた D さんですね、いわゆる転得者と呼ばれる人ですが、この D が登記を備えましたと言った時に、じゃあ A には勝てていた B は D に勝てなくなるのか、それとも勝てるのかとこういう話をしましょうというところで、いわゆる配信的悪意者からの転得者と呼ばれる論点になるというところですね。で、ここですね、今見たテキストの続きのところですかね、判例の規範としては、個別的に判断しましょうということで、 D 自身が配信的悪意者に当たるかどうかということを、また配信性と悪意性ですね、この2要件のところから見ていきましょうという話になるというところですが、もちろん理由付けもしっかり押さえておいてほしいわけですね。配信的悪意者になっちゃうと、じゃあ無権利者になるのかと言われるとそういうわけではないというのが理由の1個目ですね。審議則上権利を主張できないだけで無権利ではないというところですね。なので譲り受けること自体が可能だと。で、あと審議則違反なんてものは結局個別的に判断せざるを得ない状況でしょうというところですね。この2つが理由になっていますというところですね。はい、で、次ですね、今度足の尾ですね。いわゆる共同相続と登記とか呼ばれる論点のところですけれども、A から B にまず売りましたということで、 B さんとしては土地を買ったんで所有権取得したんじゃないんですかというのに対して、 A の相続人の一人の C さんですね、この人が E に売ったと。で、 E は全部についての登記を備えているようだというところですね。この時に、要は全部の登記を備えているんだけども、そのうち半分、2分の1の部分は あくまでも D の権利であって、その部分について C は無権利者だから、無権利者 C からの譲り受け人である E もまたその部分については無権利者ということで、無権利者が要は177条の第三者に当たるのかと言われると、それは当たらないでしょうというところですね。もう一度第三者、177条の第三者の定義とどういう人がそこに当たるのかという具体例ですね。不法占拠者とかが当然当たるはずがなかったのと同じで、無権利者も当たるはずがありませんと。その部分がこの D の相続分2分の1のところというところですね。これを押さえておいてください。この問題はそれこそその登記ですね、177条に関する論点をいろいろ扱っているところなので、どの足もちゃんと押さえておいてほしいなというところですね。はい、
次ですね、5ですね、今度ちょっと飛びまして、差外行為取り消し権というテーマですね。で、ちなみに差外行為取り消し権は何条か引けますか、杉本さん。じゃあ森本さん戻って、はい、そうですね、424条ですね。で、差外行為取り消し権、あと債権者代位権ですね、これ要件が結構たくさんあって、覚えるのが大変なんですが、で、条文の文言とも照らし合わせつつ、どこの文言がどの要件につながってんだというところを一個一個押さえてはおいてほしいというところですね。ちなみに差外行為取り消し権の要件というのはテキストだと205ページに、ずらっと載っていますというところですね。非保全債権が禁制債権と、差外行為前に非保全債権の取得、差外行為性、差外行為と差外死の2要素の、相関関係で決まるとこういうところですね。これ相関関係で決まるというのが1個のポイントになっていて、この相関関係の判断場面がいろいろ次からの論点ですね、債権者への弁済とか時価相当額でうんぬんとかっていう形でいろいろどういうふうに決めるんだと。差外性が強い行為だったら差外死は大したことなくていいのかもしれない、差外性が大したことないと差外死が強くないといけないのかもしれないと、これが相関関係で判断するということの意味なので、これ結局ケースバイケースになりますというところですね。はい、であとは受益者転得者の悪意という要件も必要というところですね。で、ここがちょっと大変なんですが、これあとですね、この205ページの右側のチェックのところですね、法律行為、身分行為を除くと424条の2項とこういうところですね。要はこれも要件にはなるわけですね。財産権を目的としない法律行為かどうかと、目的する法律行為のみ差外行為取り消しの対象になりますよということなので、要は身分行為に当たっちゃうと基本的には差外行為できるはずがないと、取り消し権を行使できるはずがないという話になると、そこでなわけですが、履行に伴う慰謝料支払い合意と、いわゆる財産分与ですね、こんなの身分行為だからできるはずがないんじゃないかと、424条2項との関係の問題になりますと、もちろん次の意の相続放棄、これも身分行為なので424条2項の問題になりますというところですね。で、特にの方ですね、ここはちょっと判例があって言い回しを覚えておいてもらいたいわけですが、207ページですね、総合講義の、下の論点ですね、差外行為取消権と財産分与とこういうところですが、原則対象になりませんが、分与が不相当に過大で債権者を害する場合は、要は差外行為取消の対象になりますと。要は差外行為という要件に当たったり、身分行為ではなくなってくるとこういうところですね。で、これもう一個大事なのは、その不相当に過大な部分のみが差外行為になりますよというところまで押さえておいてくださいと、その部分について差外行為となるという規範ですね。はい、で、1個目の理由は要は424条2項があるじゃないですかという話と、で、要は424条の2項があるわけだけども、それでもなお取り消すことができる理由は何なのかというのは2項、丸2の理由の方ですね。結局は財産分与に固くした隠匿行為と、要はその不相当に過大な部分というのは単なる贈与契約と同じようなことになってませんかと、財産隠しですよねというところですね。はい、という要件や理由からこの規範が成り立っていますというところですね。はい、で、次ですね、これで E のところ424条2項で見たということで、次の U のところですけども、贈与を差外行為として取り消す場合は、債権額が不動産の価格に満たない時であっても贈与の全部を取り消すことができるというところですね。ここですが、結構いろいろごちゃごちゃしているところなので、総合講義のテキストをもう一度見ておいてもらいたいわけですが、そうですね、これ、差外行為取り消し権の要件に関する問題かと言われるとそういうわけではなくて、
総合講義のテキストの210ページの論点になるわけですが、ですね、この論点って、目次的にはどこに入っているかというと、その手前のページ209ページで、一番上のところにカッコ4効果って書いてあるわけですね。要はこれ効果に関する論点とこういうところですね。差外行為取り消し権の要件は満たす、だから取り消すことができると、取り消すことができるとしてどの範囲を取り消すんですかという効果に関する論点とこういうところですね。で、ちょっとごちゃごちゃしていますが、事例1、事例2というふうに分けてありますが、要は目的物が過分かどうかというところでまず分けているというところですね。過分な場合のところ、要は非保全債権額の範囲のみ取り消しを肯定すると、事例1の処理のところですね。まずこれがありますと。でこの理由は、まあ、要は債権者取消権、差外行為取消権というのは債務者の財産、その法律行為に勝手に関与していく行為なので、非常に介入の度合いが強い行為と、私的自治が支配している民法の世界でこんなことやっていいんでしょうかと、こういう問題があるので、その与える影響を最小限に抑えた方がいいでしょうと、こういうことは非保全債権額以上のことをやるのはまずいでしょうというところですね。はい、というところの理由があると。で、目的物が不可分になってくると、事例2の処理の方ですけども、原則全部についての取り消しで現物返還請求になると。ただ抵当権者に不利益が生じる場合は価格賠償で処理が始まりますというところですね。価格賠償で処理ということは結局お金を払えという形に切り替わりますというところですね。はい、で、これですね、次のアドバンスのところ、共同抵当の場合の処理ということで、ここなんかも担当に出ている問題なので、ちょっとごちゃごちゃしていますが、きちっと押さえておいてくださいというところですね。はい、で、そうですね、次の問題 A ですね、これ、差外行為取消権というのは誰を相手にやるんでしょうかという話になってきて、まあ、論文の問題では誰に対してどのような請求をすることができるかというふうに聞かれたりするところなので、この誰を相手にするのかというところも意識しておいてもらいたくて、差外行為取消権というのは法的性質との関係で、相手方を誰に設定するのかと、もしくは誰を相手にすることはできないという解釈が出てきたりするところなので、この絵の足を使ってその辺の知識は押さえておいてくださいというところですね。結局債務者を被告にすることはできませんという話になってくると。で、まあ、これについてはですね、テキストだと204ページで差外行為取消権の法的性質という話があって、まあ、この形成権プラス請求権というふうに考えますよと、取り消すだけじゃなくて返せというふうに言えると。返せということは債務者はもう財産を誰かにあげちゃってるかもしれないので、債務者に返せと言ったところで何の意味もないという話になってくるので、実際に財産を受け取った人、要は受益者、転得者相手に返せと言っていくことになるので、債務者は相手になりませんというところですね。はい、だからそこで債務者は相手にならないという話がある関係で、この209ページの方の差外行為取消権の効果、誰に何を請求できるかという論点のところでも、そもそも B、 債務者 B という人に対しての話が一切登場してきませんよというところですね。はい、というところですね。で、最後をのとこですね、まあ、安分額の支払いを拒むことができるという話ですね。まあ、これ自体が論文で出てくることはあんまりないのかなという気もするんですが、まあ、択一知識としてはきちっと押さえておいてほしいと。要は先に債権回収しちゃった人が回収するした分だけ得をすることを認めてもいいのかと、私先に回収したんでこれもう支払いませんからねというふうに言ってもいいのかと呼ばれるところですけども、これ209ページの下のアドバンスの論点ですね。そんなのできませんと、総債権者の利益のためにはたった一人だけが利益を得るのは許しませんよという話ですね。はい、まあ、この辺なんかも効果、差外行為取消権の要件を満たすと、満たすとして、行使されて取り消されてしまう相手側が何か拒む理屈として安分額の支払いを拒むということはできませんかという、反論ですね、相手方の反論の法的根拠が認められるのかというと、そこはさすがに無理でしょうと、そんな法的主張は無理でしょうという話になっているとこういうところですね。はい、ということで、とりあえず5まで、ざっと5問目までダッシュでやってきましたが、大丈夫ですかね。だいぶ、民法をこのスピードでやるのはしんどいんですが、とりあえず一旦休憩にして、
また次6問目から見ていこうかなというふうに思います。あとで、根拠条文としては722条の類推適用をしますというのが論点の1個目ですね。結局こいつを類推適用して、損害額の調整ができると。じゃあ一体どういう損益を踏まえることができるんですかということで、まず大きく身体的損益と心因的損益に分けていますというところですね。この問題との関係では心因的損益の方を押さえておけばいいわけですが、身体的損益との関係では結局疾患にあたるかどうかというところを1個見ていると。疾患にあたらないのは単なる身体的特徴なので、そんなん人それぞれ個別に、身体的特徴違っても構わないはずと。それを踏まえて損害額の調整しようなんておかしくないかと。みんな同じ人じゃないんだからというところですね。それが身体的損益で、心因的損益の方の話もありますよというところですね。この辺なんかはむしろこれの回答例の具体的話を押さえておいてもらいたくてですね、相当因果関係がある場合で、加害行為のみによって、発生する程度範囲を超えるもので、その損害の拡大について被害者の心因的要因が寄与しているときは、公平な分担という理念に照らして、722条2項を類推適用して右事情を侵釈することができるという規範になっていますと。こういうところですね。はい、という問題で、過失相殺に関する問題ですね、効果に関する議論というところですね。で、一般的不法行為のほかに使用者責任とか工作物責任とか、不法行為はいろいろ大事なのがあって、特に使用者責任ですね、事業の執行にあたってという要件について、外形標準説を取りますとか、やっぱりああいうところも、どの要件についてどんな解釈論が展開されているのかとこういうところはきちっと押さえておいてくださいというところですね。はい、とりあえずこれでざーっと10問見てきたことになるわけですが、なかなかしんどいので丁寧な説明ができなくて申し訳ないですが、であと、今回、親族相続をあまり拾えませんでしたと。共同相続と登記とかのあたりでちょっと拾ったぐらいですけども、親族相続もやっぱり論文としては別に出ないという分野ではないので、やれるだけやってみてくださいというところですね。やっぱり、等を使ってある程度問題演習みたいに見ると、今回はなるべく論文を解く意識で担当の足を見てみましたがというところですが、ここまでのものを全部の足についてやらなくても構わないので、なんかこの問題は論文の解き方の発想的にいけそうだなみたいな足があったら、そいつについてはそれこそ請求内容、法的根拠、要件の検討、要件の解釈、それに対する反論とその法的根拠、要件検討、要件の解釈とこういうところですね、そういう手順を踏んでいて、この担当の足は丸なのか×なのかとこういうところを考えてもらうといいのかなとこういうところですね。はい、じゃあ、これで民法は終わりにしようかなと思います。お疲れ様でした。